子はあんた自分の弁当もう食べたやん。自分のいっぱい食べてもうたやん。けどお父ちゃんの狙ってる卵。ほな子は卵食べるか？卵欲しい？返事。欲しい？卵食べる？はいはい。めっちゃ欲しいやな、あんた。いじめちゃろうかな。いじるしたろ。もう一回だけ言うて。卵食べる？あれ？子は卵食べる？はいはい。かわいい顔してる。